ちゃっちゃポチッ。線路の上をとぼとぼと。いたしました。12時20分発グランドスーパーカーと発車します。発車します。べーん。はい、行ってきまーす。おお。行ってきまーす。バイバーイ。行ってきます。行ってきまーす。ありがとうございましたー。当たりだろ。皆さんこんにちは。こんにちは。本日はグランドスーパーカートにご招待いただきましてありがとうございます。これより皆様を天の岩台経由でかつて東洋一高いと言われました四五町鉄橋乗りご案内いたします。なお途中鉄橋の手前では一旦停車をして風の確認を行います。あまりにも風が強い場合は渡れないこともございますのであらかじめご了承ください。なお走行中は大変危険ですので立ち上がらないようお願いいたします。高千穂鉄橋までは2つのトンネルを抜けてまいります。1つ目のトンネルは第2高千穂トンネル長さ214メーター、2つ目のトンネルは第1高千穂トンネル長さ489メーターの2つのトンネルです。トンネルに入りましたら天井を見上げてみてください。簡単ですがイルミネーションがお楽しみいただけます。第2高千穂トンネル214メーターを抜けてまいります。トンネルに入りました
あればまた新緑の敷地にお越しください。お待ちしております。約4キロ進みますと、天照大神を祀っております天の岩戸神社がございます。また近くにはパワースポットで有名な天の安原がございます。お時間ございましたらどうぞご参拝ください。通過してまいります。このすぐ先が高千穂鉄道になっております。鉄橋が見えてまいりました。この鉄橋を渡ってまいります。中央にある風速計で風の確認を行っております。今のところほとんど風は吹いてないようですので大丈夫なようです。これから鉄橋を渡ってまいりますが、入り口が大変狭くなっておりますので立ち上がったり手を出したりしないようお願いいたします。なお高いところが苦手な方はしばらくの間我慢してください。では渡ってまいります。解決策になってないところが微妙に。鉄橋の上では貴重品や帽子、携帯電話やカメラなどはしっかり身につけておいてください。落とされても取りに行くことはできませんのでご注意ください。今渡っている鉄橋がかつて東洋一高いと言われました高千穂鉄橋です。長さ352メーター、高さ下を流れる岩戸川で105メーターあります。昭和47年に完成し、今40数年が経過しております。皆さんの右手には雲海橋が見えます。国道218号線にかかる橋です。長さ199メーター、水面からの高さ約10メーターあります。少し走りますと、鉄橋の上で一番高いところに到着いたします。ここでカートを止めまして、しばらくの間お時間をお作りしますので、どうぞ105メーターを体感してお帰りください。約3キロありまして、高千穂駅からここまでの指摘した距離が約 2.5 キロですので、今来た距離よりも長いトンネルになっております。このトンネルを抜けてしばらく行きますと、次の駅、深澄駅がございますが、残念ながら今のところここが終点となっております。この先また行けるようになりましたら、皆さんもご案内したいと思います。ではこれより運転を折り返しして高千穂駅に戻ってまいります。